します。よろしくお願いします。何これ。そうだろお前。やっぱり今回もダメだったよろしくお願いします時間がないんでカットしよう。フルチャージ。僕は思いをすチャージと何も知らぬ無知なるものを利用することだ。やってやるさ。自分の利益だけのために利用することだ。アムロ行きます突撃。いますよ。送ってやるよ地獄に。ここだー。捕まえて大和魂を見せてやる。くれんなんてことはねえ。時間がないんでカットしよう。血祭りにやめて爆発するぞー。一旦別の動きスタート。戻りましたー。あれおかっていいぞ。ひゃー信じられないなんてね。爆発するぞー。